この時間は2018明治安田生命 J3 リーグ第24節ギラバンズ北九州対セレッソ大阪 U23 の一戦をお伝えしてまいります。会場はギラバンズ北九州のホームスタジアム北九州市小倉北区にあります三国ワールドスタジアム北九州です。それではギラバンズ北九州スタメンを予想フォーメーションでご覧いただきます。ゴールキーパー2試合ぶりの高橋拓也、ディフェンスライン右から野口、有園、川上、浦田、ダブルボランチは村松と今日は加藤貢献が入ります。右サイドに重平、左サイドに井上、そして2トップはダビとペホです。セレッソ大阪 U23 予想フォーメーションをご覧いただきます。前節と変わりがありません。ゴールキーパーは茂木、ディフェンスライン4枚大山、森下、瀬古、船木、ダブルボランチ木田とチャグワット、右サイドに小野沢、左サイドに山根、そして2トップはオーバーエイジの沢上と中島元彦です。浦田からその加藤、前に送っていく、右サイド大きな展開、ボールを収める、収める、収める、シュートに行けるか、シュートに行けるか、シュートに行った、ボールを収めた、中央から今度は左サイドからの展開です。大きな展開待っているが、シュートに行った、枠に行っていればというところですが、枠のわずかに右でした。中島元彦のシュート、もう一気の展開、このロングフィードからボレーシュートを狙っていきました。大山が収めて前へ、小野沢、大山、クロスが入っていく、シュートにいった、ここは高橋のセーブ、もう一回シュート、ここは川上がなんとか跳ね返してホイッスルです。北九州の課題の一つはこのセットプレーの守りです。ファーサイド、そのままゴールマウスに消えていった、思わぬ形で先制点、船木かけるのゴールが決まりました。キャプテン川上から組み立て直し、低いボール、フェホワンタッチでつないでいく、股を抜いた、エリア内シュート、ここは茂木のセーブ、野口のシュートでした。今のシーンです。22歳野口、北九州のサイドからセレッソのサイドへと風が吹いている状態です。さあこのボールエリア内切り込んでいって、シュートに行った、ポスト、もう一回、重平、またしても J リーグ初ゴールはならず。ゆったりと攻めます、スルーパス取った、池本シュート、同点、さあ前線3対3、シュートにいけるか、一瞬の隙をついていこうというセレッソ大阪、早い攻めでした。枚数は揃っていました、まだあります。ふんわり浮かしたボール、ヘディングシュート、ウェリングピアス、 J 初ゴール、勝ち越し、ご覧のシーンです。シュートに行った、スーパーセーブ、茂木、
枠に飛んでいましたが、ここをスーパーセーブ。ボールが流れて、ここで長い笛、試合終了。1-2、アウェーのセレッソ大阪 U23 がリーグ戦ではゴールデンウィーク以来の連勝を飾っています。